則があるのは宇宙の原理であります。あなたが自分の理想に近ければ近いほどあなたと同じものが引き寄せられる。で、それはあなたが磁石ですよっていう言い方です。磁石っていうことはあなたそのものを結局引き寄せることになるんですよっていうことなんですよ。自分自身を低い周波数のままだったとしたらば低い周波数のものを引き寄せることになるから。でもあなたが高周波数だったとしたらばそれは高い周波数のものを引き寄せるっていうことになるから全てがうまくいく。すなわちあなたの周波数が高ければ高いほど高い意識の宇宙からの応援が入ってくることになりますから、あなたの周波数によってあなたのところに入ってくるものっていうのは人だったとしても物だったとしてもチャンスだったとしても決まってしまうから、この低い周波数のものをあなたの中で片付けてって言っていただければ、はい、あなたが高い周波数になっていきますから、そうするとあなたの全てが改善してくるんですよっていうことになります。で、ここから低周波数と高周波数についてももう少し分かりやすく説明していきます。低い周波数というのはいろんな形で存在をしているあなたの中の低い思考、感情、信念のことを指しています。じゃあどんなものが低い思考なのか、私さえうまくいけばいいじゃない、これは低い思考ですよっていうことです。低い感情ってじゃあどういうもの、もうあいつが羨ましいみたいな、これ低い感情、悔しい、妬ましい、羨ましい、この辺の感情は全部低い感情ということになりますから、こういう感情を感じるようにしてしまっていればいるほどこの低い周波数があなたの中に紛れ込んでいるから、だからあなたの中で本当に万倍ハッピーになるが今まで完全に来なかったな、時々はうまくいくんだけどになってしまっていた原因ってことです。そこをちゃんとあなたが高い周波数に自分自身を持っていくっていう努力さえしていただければ、そうすればあなたは必ず万倍ハッピーになれる引き寄せ術を、どんな過去を持っていたとしてもあなたは望んだ万倍ハッピーになれるという状態に自分自身を持っていくことができるんですよということです。じゃあ高い周波数というのはあなたがどんな状態かっていうと、感情として感謝している、悟っている、喜んでいる、この状態の時には高い周波数になっているよということです。そして高い思考っていうのはどういうことかっていうと、自分も幸せでありたいし、みんなも幸せであってほしいという、これだけでいいわけです。なのでとにかくオールウィンっていうところを皆さんの中で心がけていただけると、完全な高周波数のアイデアっていうのをあなたが下ろせるようになるし、それを願望として打ち上げられるようになると、もうカルマがゼロだから自分自身の未来永劫は絶対幸せになるし、そしてあなたの宇宙応援もあなたのそのアイデアを実現することによって、こんだけの人が幸せになるんだったらって言って魂のご先祖様まであなたの応援についてくれるから、ものすごい勢いで願い事が叶っていくよってことなんですよ。結局あなたが一番あなたらしく生き、そしてそのあなたらしく生きている自分自身の存在価値というのをあなたが80億人に届けているっていうビジョンさえ描いてしまえば、あなたは絶対高周波数のオールウィンが作れちゃうんですよ。そのオールウィンを考えて行動をするのがちょっとハードル高いわって思った方は、自分自身の最強、最高、最善を生きる、そしてそれが80億人にお役に立つように自分の命を使います、これだけで全部オールウィンに自動的になっちゃうから。なんで結局当時の自分たちっていうのは、今見てくださっている方々も、それから私のハイヤーセルフも全員ワンネスっていうところに大集合しているんですよ。なんでその中であなたがあなたらしくあるっていう、これだけで
最高最善最強の自分として貢献しちゃってるんですよ。ハイヤーセルフからのひらめきを受け取りながらあなたが生きてしまったとしたら、どんなにすごいことになるのか。全部スムーズな展開、全部シンクロニシティ、全員が幸福だから絶対地球が幸せになっちゃうんですよ。じゃあそうだったとすると、ハイヤーセルフとどうやってつながればいいのよっていうところが次の質問になると思うんですけど、ハイヤーセルフとつながるためにはあなたは一個絶対やらなきゃいけないことがあるんです。それは何かっていうと、インナーチャイルドを癒すです。これをやっていただくと、結局は一番インナーチャイルドがハイヤーセルフからたくさんワクワクする、ときめくっていう、こういう感情ってあなたの無邪気なイナーチャイルドが一番受け取りやすいんですよ。ここでね、ごめんね、しかしがあるんだよ。イナーチャイルドが超ふてくされている、いや、ほとんどのイナーチャイルドちゃんはあなたの何十年の人生の中で無視されてこなかったですかってことなんですよ。ほっとかれたイナーチャイルドをいきなり癒そうとすると、無茶な難題をかぐや姫のようにやってきちゃう可能性がありますんで、じゃあどうすりゃいいのよ。はい、平謝りしてください。それが一番最初です。そうするとイナーチャイルドちゃんもしょうがないなって言って、結構可愛いお願い事が来るはずです。その時にさらに加速的にイナーチャイルドの癒しをしていただくことができる方法もお伝えします。あなたが他人に対して配った愛とか配慮とかを引き上げていただいて、自分自身のハートちゃんにそれをどうぞ入れてあげてほしいんですよ。で、本当に自分のハートに、本当にありがとうね、よくやってくれたねっていうのを認めてあげてほしいんですよ、自分自身に。そうするとあなたの中でうまく願望が打ち上げられないっていうことがなくなります。なぜ？だってハイヤーセルフとつながってるからね、そこまで癒されたイナーチャイルドちゃんだったら。で、早く願い事をね、万倍引き寄せたい時に気をつけておいていただきたいことが、ちゃんとイナーチャイルドが癒されていたとすると、あなたは具体的な自分自身の願望というのを一級建築士のような設計図で描くことができます。できるだけ具体的に、矛盾のない願望をちゃんと描いていただくということです。これはもう自分の理想の未来日記をちゃんと書いていただいて、そしてそれを自分で音読していくと、あれ、こことここ矛盾してるやんっていうのを気づけるはずですから。で、これもイナーチャイルドがちゃんと癒されていれば気づけるようになります。要は自分に対して当たり前をゼロにして感謝をしまくって、自分自身を癒す。そして自分自身の過ち、イナーチャイルドを無視してしまったようなこと、あるいは自分でね、過去にダメなことをしてしまったとしても、それをもう本当に平誤りして許す。そしてイナーチャイルドを徹底的に接待をしていただき、自分にとって抵抗のない理想を細かく描き、超妄想して叶った状態を先取りし、ワクワクするということを日常の中で選び続けていただき、そして自分の理想として書き上げた未来日記の中で打ち上げた欲しいものっていうのを引き寄せることがちょっとでもできたら、やったーって喜んでいただいたら、宇宙工場も喜んでくれてるっていうことになるから、また作ってくれることになりますんで。ですので、そうやって小さい引き寄せを100倍喜ぶということを繰り返しやっていただいたらば、万倍ハッピーになれる引き寄せ術を完全マスターすることができるよということでございます。はい、ということでいかがだったでしょうか。かなりね、今日は詳しくお話をさせていただきました。それでは皆様、フル活用していただき、そして素晴らしいマンデー、素晴らしいウィークを今週もお過ごしください。